まったく。そうだな。いや、まったく。私の出番だな。せい！狙い撃つ。どう動く？かかってこい。全力だ！かかってこい。私の出番だな。どう動く？狙い撃つ。私の出番だな。私の出番だ。行くぞ！かかってこい。せい！狙い撃つ。全力だ！どう動く？どう動く？かかってこい。私の出番だな。どう動く？行くぞ！せい！狙い撃つ。せい！かかってこい。おお！狙い撃つ。私の出番だな。私の出番だな。見えている。私の出番だな。狙い撃つ。全力だ！せい！どう動く？
かかってこい。全力だ。終わりだな。お前の命を糧とさせてもらう。全てを奪いはしない。お前もこの森の糧となる。そうやって他の命をつないでいくのだ。いい子だ。そうだ、命はみんなのものだ。草を食べる獣を肉を食べる獣が食べる。その肉を食べる獣もより強い獣の糧となる。そして強き獣も死ねば他の獣たちの命をつなぐ糧となる。それだけではない。屍は土へと草を茂らせることになる。その草をまたそれを食べる獣が糧とする。森に住まう者みんながつながっているんだ。どんな時でも絶対に生き抜け。それが生き残った者の責務だ。か。ほんと、狩りのことだけはいいことを言う。いつもそうだと助かるのだがな。さて、帰るとしよう。襲われた人たちを弔わないと。いや、お願いする。はい。ん？え？まさか。大丈夫だ。ああ。頼む。
ザンターを探しに行くのか。ああ、この子が助けを求めてきたからな。師匠からの手紙にはストーンガードに行くとあった。まずはそこに向かってみようと思う。あのザンターが窮地に追い込まれたか。にわかには信じがたいが、ハーゲンがお前のもとへ駆けつけたのだ。確かにただごとではない。気をつけて行ってこい。ああ、村のことは任せた。ただし無理はするでないぞ。そこはザンターに似なくてよい。心に留めておく、村長。では行ってくる。必ず師匠と一緒に戻る。だから無事でいろ、師匠。